今回はですね、ゲーム開発は完全に素人、プログラミングも勉強したことない僕がですね、AI を使って200時間ゲーム開発に挑戦してみたっていう動画になってます。作るのはスマホで動く簡単な 3D アクション RPG。本編の序盤ではね、オープンワールドを作るって言ってるんですが、時間的に厳しかったので、最終的には箱庭フィールドを探索するようなアクション RPG みたいな形になってます。で、背景制作とか、キャラクターアクション、敵キャラの実装、ダンジョン、NPC、ショップ機能などね、時間が許す限り、AI コーディングとね、AI のガイドでどこまで作れるのかっていう実験をね、してみました。で、今回使ったゲームエンジンは Unity です。Unity を触るのも今回が初めてだったんですが、それを選んだ理由は、Unity で扱う C# っていう言語が AI と相性がいいっていうのをね、AI が言ってたからです。で、使った AI は、クロード、チャット GPT、ジェミニですね。それぞれに勝負をさせてどれが優秀かとか、そういう感じではなく、この3つの AI に会議をさせて、協力させて作ったみたいな感じですね。あとは背景の素材とかね、武器を作るのにトリポっていう AI モデリングも使ってます。この動画ではね、実際に僕がつまずいたところとか、やってよかったなと思うこと、逆に無駄だったこと、AI をうまく扱えるようになったコツみたいなのをね、できるだけ多くね、記録してますんで、ぜひね、この AI とゲーム開発興味ある方、僕のね、失敗や反省点を含めてね、参考にしてもらえたらと思います。そしてですね、すべてを AI で作るっていうのはさすがに無理だったので、AI で作った部分については、この機能は AI で作成しましたみたいなテロップを入れてます。何が AI でできて、何が AI は苦手なのかっていうのを知ることで、開発がね、結構サクサク進むようになったので、そのあたりもぜひチェックしてもらえるといいんじゃないかなと思います。で、もう一つ補足ですが、今はね、Unity AI っていう機能が実装されてですね、僕が撮影終わった後にベータ版がリリースされたみたいな感じだったので、今回はね、それは使用してないです。それではね、今回もかなり長い動画になってますが、よかったらね、最後まで見ていただけたらと思います。はい、Unity の勉強を始めて24時間が経ちましたので、感想を喋っていきたいと思います。24時間で何ができたかっていう話をしていくと、まずはこんな感じで、キャラクターをこう動かせるようにして、こう敵とかをね、配置して、こんな感じでキャラクターをこう追ってこさせるような設定ですね。で、攻撃して、アイテムドロップするみたいな。で、あとはこのオープンワールドみたいな背景作ったりとか、そのダメージ食らったらこう HP が減ったりとか、攻撃するとこうエフェクトが出たりとか、はい。そんな感じ。あとはこの辺の UI ですね。ポーズ、アイテム、みたいな。で、簡単にちょっとね、感想をまとめてみましたので、それ話していくと、まず、最初の10時間は、もう何も成長してないですね。結構しんどい時間を過ごしたんですけど、最初の10時間は、チュートリアル探しとか、また Unity の、操作に慣れるだけで、もうほぼ10時間が経過して、結構途方に暮れてましたね。これめっちゃ時間かかるぞみたいな。めっちゃむずいぞみたいな。そんな感じだったんですけど、で、その時に思ったのが、僕はこういう 3D のオープンワールド系のゲーム作りたいなと思ってて、ブレンダーの勉強とかもしたんでね、そういうチュートリアルを探してたんですが、その Unity のオープンワールド系のチュートリアル結構少なくて、あるのが大体アンリアルエンジンなんですよね。ネットだと Unity の方がチュートリアル系の情報多いよみたいな書いてあったんですけど、結構それも昔の情報かもしれないですね。アンリアルエンジンの方がいっぱいチュートリアルありましたね。そのオープンワールド系は、3D 系のゲームは。で、Unity はなんか 2D 系のゲームとかのチュートリアルがいっぱいあったんですけど、なかなかいい感じのそのチュートリアル探しっていうのに苦戦しましたね。で、最初はもう AI だけでもう勉強しようかなと思って、チャット GPT とかジェミニとかクロードに質問しながら、やってったんですけど、この文章の説明だけで Unity の操作を理解するのはもうめちゃめちゃむずいですね。この一個一個の単語とかよくわかんないし、その言われたものがどこに格納されてるのかとかも全然わかんないんで、まだね、この AI だけで勉強進めるのは早いかなって思いました。んで、いい感じの本を見つけたんで、その本にのっとって最初始めたみたいな感じですね。で、それがこの本なんですけど、作って学べる Unity 本格入門っていう本が僕が想定していたものに近いかなと思って、この本を買ってやってみたみたいな感じですね。で、この本結構、内容むずいなって思ったんですよ、最初。
なんですが、この本に乗っ取りながら進めていって、で、わかんないところは全部 AI に聞くみたいな感じでやっていったら、もうめちゃめちゃサクサク作れましたね。だいたいこの本で勉強始めてから10時間ぐらいで、こんな感じのゲームができたという感じですね。で、今ね、多分この本と AI の組み合わせっていうのがめちゃめちゃ相性良くて、わかんないとこあったら、もうその本のスクショ取って、ここちょっと解説してみたいな感じで言うと、レベルに合わせて解説してくれます。マジで Unity 初心者だから、もう小学生でもわかるレベルに解説し直してって言うと、そのレベルに合わせて解説してくれるんで、この本ね、ちょっと初めてにしてはちょっとむずいかなと思ったんですが、AI 側がレベル調整してくれます。っていうことで、最初は何がわからないかわからない状態のうちは、AI 一本では厳しいんで、本なり、動画なりのチュートリアルは必要かなと思います。はい。で、AI で補助してもらうなら、本がめちゃめちゃやりやすいですね。電子書籍タイプが一番やりやすいですね。はい。簡単にスクショ取って AI に質問できるんで。で、いろいろね、AI、3種類 AI 試してみたんですが、クロードが一番使いやすいというか分かりやすいし、コード強いですね。で、この三角とか丸は、このプレゼン資料も、クロードに作らせたんで、ちょっとクロード B 記してるんですけど、なのでこの表はちょっと無視してもらって、まず、説明の分かりやすさとか端的さ、簡潔さっていうのはクロードが圧倒的に良かったっすね。もうチャット GPT とか Gemini は、むっちゃ説明してくれるんで、長いんですけど、クロードはもうめっちゃ短いんですよ、説明が。で、分かんないとこあったらちょっとそこ深く解説してみたいな感じで言うと、解説してくれるみたいな感じですね。で、スクリプトとかもめちゃめちゃ書くんですけど、僕は一切プログラミング言語わからないんで、もう全部ね、AI に書かせるっていう感じでやってたんですが、一番精度高いのがやっぱクロードでしたね。チャット GPT でもジェミニでも全然ね、書けるんですけど、クロードは一回もミスなかったっすね。もう一発で完璧なものを出してくれるみたいな感じ。で、この AI を使って勉強する上でめちゃめちゃ良かったなと思ったのが、バージョンの違いとかも気づいてくれるんですよね。これもチャット GPT とかジェミニとかだと気づいてくれたりするんですが、なんか精度悪くて、もうクロードはね、めちゃめちゃ賢くて、この本の内容、ここはバージョン 6.3 だと変わってますので、内容変えときましたみたいな感じで、勝手にこの最新バージョンの状態に本の内容変えてくれるみたいなね。そんな感じで、めちゃめちゃ便利でしたね。で、このブレンダーの勉強し始めた時も、このバージョンの違いでかなりつまずいてたんですよ。何時間もうまくいかなくて、そのつまずいていたところが、ただのバージョン違いだったみたいなことめちゃめちゃあったんですが、一旦本の内容をクロードを通して解説させることで、そのストレスは全くなかったですね。全部勝手に、ここ変えときましたみたいな感じでやってくれました。で、プログラミングの部分はもう全部飛ばしたんですよ。全部飛ばして、作りたい機能だけを日本語で伝えれば、もうクロードはほぼ完璧に出してくれましたね。で、もうめっちゃ長いね、1000文字ぐらいありそうなコードとかも、もう3秒ぐらいで生成してくれるんで、もうめちゃめちゃ早いっす。はい。で、あとは、もう AI が、このスクリプトを書き直して、で、これを、このキャラクターに、このオブジェクトにアタッチしてみたいな感じで、言われた通りにコピペして、言われた通りにアタッチするだけで、ほぼ完璧に実装できましたね。で、バグが出たら、その出たバグを説明したりとか、このコンソールっていうのがあるので、で、ここにバグが出ると、なんか赤く表示されるんですよ。で、それをスクショして、クロードに読み込ませると、このスクリプトとこのスクリプトが悪さしてますねみたいな、これ書き直すんでこれそのままコピペしてくださいみたいな言われるんで、それをコピペするだけで簡単に直ったりみたいな。Unity って C# っていう言語を使ってるんですけど、プログラミングを理解することなく今の機能全部実装できました。だし、実はこれ結構本の内容と変えてるところあって、実はこの本だとこういう画面を回転させる機能とか、あとは HP バーをここに表示させるとか、また攻撃した時に今ダメージが出てると思うんですけど、この1とかね、こういう機能って本には解説されてないんですよ。例えば HP が減ったら赤くなるとか、言葉で指示すれば簡単にやってくれましたね。HP バーは画面の左上に配置してとか、 HP がこのぐらいになったらバーの色を赤くしてとか、敵を攻撃したらダメージのポップ作ってみたいなのを言うと、OK ですみたいな。じゃあこのスクリプトを書いてここにアタッチしてくださいみたいな。で、こことここをこれに書き直してくださいみたいなのを言われた通りにやるだけで、何も意味はわかんないんですが、実装できちゃったっていう感じですね。っていうことで、実はね、Unity じゃなくて Unreal Engine の方がいいのかなと思って、そっちの勉強に切り替えようかなと思ったんですが、
このシステムの実装面において、Unity の C シャープ言語と AI の相性が良すぎて、とりあえずこのまま Unity 勉強していこうかなって思いましたね。アンリアルエンジンの方が多分オープンワールドを作りやすいような設計にはなっていると思うんですが、ブループリントっていうノードをつないでシステムを作っていったりとか、C++ っていうなんかちょっとその C シャープよりも難しい複雑な言語らしいんですけど、その言語を使っていかないといけないらしいんで、なんか AI の相性があんまり良くないらしいんですよ。なので、ちょっと、Unity なら一切コード勉強せずに、このシステムを作ることができるんじゃないかっていうことで、とりあえずもう Unity 一本でいこうかなって思いましたね。一応今考えているのは、コード一切勉強せずにどこまでいけるのかっていうのは実験してみようかなと思います。で、その時間を全部、その環境づくりとか、そのキャラクター作りとか、そういうのに時間割ければいいかなと思いますね。で、コードはもう全部 AI に書かせて、どうすればいい感じの指示ができるのかっていうとこをちょっと追求していこうかなと思いました。あと180時間ぐらいあるんで、こっから先はもう環境作り、オープンワールド作りとか、ブレンダーで作ったキャラクターを Unity で動かせるようにするっていう目標もありますんで、ちょっとこれをね、追求していこうかなっていう感じですね。Unity の勉強を始めて50時間経ちましたので、感想を喋っていきたいと思います。まず最初に作ったのが、これ 100m×100m ぐらいの範囲のちっちゃいオープンワールドみたいなのを作ってみたんですけど、こんな感じでできましたよと。で、これは Unity のこのテレインっていう機能を使って、ブラシでこうやって木を配置したりとか、このテクスチャーペイントとかで地面塗ったりとかして、こんな感じでね、地面塗ったりして、こう道と草を分けていくみたいな感じですね。はい。一回なんかチュートリアルとか見て、ざっくりとしたなんとなく操作方法が分かればもう簡単に直感的に操作できますね。んで、ここにテレインテクスチャーペインターっていうスクリプトを新たに追加してるんですけど、これは斜面が急なところは1のテクスチャーを割り当てて、平らのところはこの緑のテクスチャーを割り当ててみたいな。で、その中間のところは2のテクスチャーを使ってねみたいな。そういうスクリプトを組んで、ちょっとこのテレインを補強したりみたいなこともできましたね。なので、ここなんか見ると、こう平らになってるところは緑なんですけど、この傾斜がついてるところは、土っぽい色になってるっていうのは、これ自分で塗り分けたんじゃなくて、自動的になるようにスクリプトを組んでやるみたいな感じですね。はい。そういうのもできましたよっていう感じです。で、あとは、このポストプロセッシングっていうのを使って、なんかこういうブルーム、光り輝いてる感じとか、このレンズフレアみたいなのを入れたりして、あとビネットっていう、なんとなくこう、周りが暗くなるような感じにしたりとかして、こんな感じでね、ちょっといい感じの絵になるようにしてありますよっていう感じです。で、次作ったのがこれですね。さっきのはただ背景を作っただけなんですが、ちょっと今回はゲームっぽいステージにしてみました。はい。一回ちょっとプレイしていくと、このキャラクターとかもブレンダーで作ったやつUnityに持ってったりとか、それにアニメーションつけたりとかして、走ったりもできるんですけど、こんな感じでまず緑の扉を突破して、敵が出てくるんで、こいつらを切り倒していくみたいな。何もエフェクトとかつけてないんで寂しいですけど、倒していくと。で、全員倒すと扉が開くんで進めるようになるみたいな。そういうシステムを実装しましたよっていう感じで、ボタンがあるんでボタンを押して、こんな感じで3つ全部ボタンを押すとここが解放されるんで、次のステージに行けますよみたいな。はい。でこんな感じで敵倒してって、タイミングよく押すと3段攻撃までできるようにみたいなこともしてあります。タイミングがちょっとシビアすぎて、なかなか3段攻撃出せないんですけど、こんな感じで。ちょっとここは要改良が必要ですね。めちゃめちゃ難しいです。3段攻撃出すの。で連打しちゃえばできるんですけど、こんな感じですね。んで、ワープしてボス部屋に移動して、ボス出てくるんでパソコンで操作してるんで操作がめちゃむずいんですが、何回か攻撃すると倒せますよみたいな感じですね。今こんなゲームができましたっていう感じです。50時間で。で、何に時間かかったかっていうと、一番時間かかったのがこのアニメーションですね。アニメーション、これ今ブレンダーの画面なんですが、この左にいるのが Unity ストアで買ってきたアニメーションなんですよ。で、なかなかデフォルメキャラのアニメーションっていうのがなくて、基本的に人間のアニメーションなんですよ、ほとんど。で、そういうアニメーションをこういうデフォルメキャラに適用させようとすると、もうぐっちゃぐちゃに崩れちゃうんで、
アニメーションをそのまんま使うっていうのは難しくて、一旦 Unity で買ってきたアニメーションをブレンダーに落とし込んで、ブレンダーでアニメーションを修正して、ブレンダーで修正したのをまた Unity に持ってくるっていう工程を繰り返さないと見れるようなアニメーションにならないっていう感じですかね。これはもう修正した後のアニメーションです。これはぐっちゃぐちゃになっちゃうんで、この辺とかは、YouTube とかでチュートリアル見ながらやったんですけど、なかなか全く自分と同じような状況の人はいなくて、いろいろこう試行錯誤しながらなんとかやったみたいな感じですね。このキャラはオートリグプロっていうリグのアドオン、リギングのアドオンを使って、リギングされてるんですけど、で、こっちが Unity で買ってきたアニメーションですね。はい。で、見ての通り、全然あれが違うんですよ。その、ボーンの組み方が違くて、なんとかこれをオートリグプロのリグに合わせるっていう作業が必要になってくるんですけど、で、一応そのオートリグプロにも、それ用のなんかシステムが実装されてて、オートリグプロリマップっていうのがあるんですけど、これを使って、このボーンとこのボーンを連携させてみたいな感じで、ちまちま打っていくみたいな感じっすね。はい。で、これ、ボーンを揃えるだけでも全然ダメで、まず、キャラクターの頭身が全然違うので、こう手とかね、食い込んじゃったりとか、ねじ切れちゃったりとかするところがあるんで、そういうのを直していくんですが、この辺の機能とかを使うと修正できるんですよ。修正したいボーンを選択して、動かしたりとかできて、これで修正したりとかできるんですけど、これも結構大変で、最終的にどうやって修正したかっていうと、このアニメーションレイヤーっていうブレンダーのアドオン、これ3000円ぐらいで売ってるんですけど、これ購入して、これ購入すると、元のアニメーションの上にもう一回アニメーションつけられるみたいな感じなので、こっちの方が直感的に直せていいですね。っていう感じで、結構ここで苦戦したっていうのがあります。なんかもう下手したら自分でアニメーション作った方が早いんじゃないかっていうのは、一瞬思ったんですが、ただこれからいろんなアニメーション追加したりとか、他のキャラクターにもアニメーションを追加したいってなった時に、このデフォルメキャラに既存のアニメーションを違和感なく割り当てられるようになる、このワークフローを多分構築していった方が、トータル考えた時に早く仕上がるかなと思ったので、ちょっとここ時間かけてね、勉強しました。めちゃめちゃいろんな苦難がありました。この辺はまだまだね、全然微調整しなきゃいけないことたくさんあるんですけど、これ果てしない時間かかるので、一旦見れるぐらいの程度に収めておいて、後でね、追い込んでいきたいと思います。っていう感じ。ここめっちゃ大変でしたよっていう。ブレンダーとユニティ何回も行ったり来たりするんで。あと大変なのが、この3段攻撃を実装するのは結構むずくて、これ1段目、これ2段目、これ3段目なんですけど、なかなかこれが できないんですよ。で、これも今もできてないんですけど、タイミングがめっちゃシビア。で、この辺は、もう AI に聞いてもどうにもなんなかったですね。3時間ぐらい格闘して、この3段攻撃どう実装するかみたいなのを相談してたんですが、全然うまくいかず、最終的には、この Unity Japan 公式で解説している、このアニメーターを使ってコンボ攻撃をしようっていうチュートリアルを見たら、速攻出てきました。っていう感じで、この AI だけに頼ってても、なかなかうまくできないですね。このスイッチ全部押したらロック解除されるみたいな、そういうシステムを実装するの AI めちゃめちゃ強くて、この一瞬でできるんですよ。こういうの一瞬でできるんですけど、この3つボタンを押したら扉が開くよみたいな。あとはこう敵全員倒したらロックが開くよみたいな。そういうシステムを作るのは超強いんですけど、アニメーション関係は結構その AI 苦手なので、チュートリアルとか見た方がいいかもしれないですね。はい、で、なぜかブレンダーから読み込んだテクスチャーがちょっとなんかうまく反映されてなくて、テクスチャーがちょっとずれちゃってるんですけど、お腹の真ん中に線が入ってたりするんですが、その辺はおいおい修正していこうかなと思います。アイドルポーズ、剣埋まっちゃってるんですけど、このアイドルポーズから歩きに変わったり、歩きから走りに変わったりみたいな。この攻撃ボタン長押しで溜めて回転切りするっていうのもなんか無駄に実装してみました。はい、こんな感じで。なぜか貯めてるとき剣持ってないんですけど、はい、基本キャラクターにこだわりなかったら普通に人間キャラクターで作っていった方がいいと思います。なので敵キャラ全部人間にしようかなとか思ってますね今。アニメーションめんどくさいんで。という感じで引き続きやっていきたいと思います。前回ね、感想喋ってから20時間が経ちました。進捗状況を見ていきたいと思います。はい、今ね、この20時間で結構ね、進めて BGM が流れてますね。で、あとはこういうサウンドエフェクトみたいのも追加してます。あとはね、この剣の振りに合わせてエフェクトも追加とかしてますね。はい、これで一気にゲーム感みたいのがね、出てきたんじゃないでしょうか。これは結構感動しますね。作業時間もそんなかからないし、めちゃめちゃ楽しいです。はい。こ
こんな感じで、レベルアップも追加しました。レベルがね、1から2に上がって、HP もね、10増えましたね。っていう感じの演出も加えてます。で、あと、敵を倒したら、一定の確率でアイテムがドロップするっていう設定も加えました。で、こういう、スイッチを押した時の音とかね、あとこの箱を追加して、壊したらアイテム出てくるみたいな。アイテムまだ色つけてないんで見づらいですけど。で、わかるかな、ちっちゃくカーソルが出てるのが。一番近くの敵にカーソルが出るようにしました。こうターゲットするみたいな。自動で一番近くの敵の方向を向いてくれます。はい。で、ボス倒すと、木箱がドロップするみたいな感じですね。この黒い玉がね、一応アイテムの、仮のアイテムなんですけど、近づくと吸着するみたいな、そういうのも設定してます。はい。こんな感じで。で、ボス倒したら、ワープして終わり。まだ次のステージ作ってないんで、最初に戻りますけど、あと一応攻撃した時に、画面が揺れるようにもしてます。はい。ちょっと気持ちいいかなと思って。どうでしょうか、一気にね、ゲームらしくなってきたんじゃないでしょうか。という感じで、めっちゃ進みましたね、20時間で。では、感想喋っていくと、このサウンドエフェクトとか、エフェクト加えることによって、一気にね、ゲーム感出ますね。はい。めちゃめちゃ楽しいです、この作業は。ご褒美タイムみたいな感じですね。そんな難しい作業でもないし。で、あとは、この、最初単体にしか攻撃できなかったんですけど、近くにいる敵まとめて攻撃できるみたいな、設定したら、結構この気持ちよさが上がりましたね。はい。無双感みたいな。とか、この一番近くにいる敵に自動でこうターゲットしてくれるみたいなのが結構操作しやすくなったっていうのがありますね。で、これに敵に近づく機能みたいなのも実装したんですよ。それやるとちょっと簡単になりすぎるっていうのと、若干重くなるんで、外しましたね、それは。で、逆にそれない方が、こう微妙な駆け引きとか緊張感が出て面白いかなと感じで、自動でね、間合いを調節してくれる機能はね、外しましたね。だいたい今作業を始めてから、70から80時間っていうところなんですけども、作業スピードもめちゃめちゃ上がった気がします。はい。というのも、僕がユニティの操作に慣れてきたっていうのと、かなりね、この作業の流れがパターン化されてきて、迷う時間が減りましたね。AI に、これをこうしてとか言われても、最初は、それがどこにあるのか、それが何なのか、みたいな、わかんなくて、で、毎回確認してたんですよ。それどこにあんのみたいな。それ何なのみたいな。確認してたんですが、その作業がなくなったので、めちゃめちゃ早くなりましたね。例えばね、なんとかヒットスラッシュを、ソードコライダーにアタッチして、みたいなことを言われた時に、最初、まずこれがどこにあんのか探したりするの大変だったりとか、で、これが何なのかとかいうところでつまずいてたんですけど、そういうのがなくなったんで、もうだいぶサクサク進めるようになりましたね。はい。あと、AI への指示の仕方っていうのがだいぶ分かってきて、今こんな感じで、クロードとチャット GPT とジェミニーの3AI 体制でシステムを作っていくみたいな感じでやってるんですけど、それぞれの AI の個性っていうのがだいぶ分かってきて、この AI ごとに、得意なこと、不得意なことみたいなのがあるんですよ。なので、もう役割を決めて、フォーメーションみたいなのを決めたら、めちゃめちゃ開発スピードが速くなりましたね。ミスも減ったし。AI の個性の話して言うと、これは僕の感想なんですが、クロードは真面目で硬派なリーダーみたいな感じですね。もう絶対にシステムを完成させるぞみたいな、そういう強い意志を感じます。でも指示の仕方もめっちゃ端的で無駄がなくて、サクサク進んでテンポがいいですね、クロードは。なので僕はクロードメインで使ってます。で、僕が脱線とかしたりして、ちょっとこんな機能入れたら面白くないみたいな話すると、クロードはね、しっかり否定してくるんですよ。いや、それは今重要じゃないっすね、みたいな。それ関係ないんで、まずはこれやってください、みたいな。っていう、がっつり否定してきます。ちゃんと軌道修正してきます。とにかく、エラー出したくないみたいなね。完成させたいみたいなのがめちゃめちゃ強いですね、クロードは。なので、めっちゃ信用できます。で、将来性よりも、今決めた期間内に確実に動かすっていうことを最優先してる感じがしますね、クロードは。で、GPT は、この頭の切れる参謀みたいな感じですね。で、一旦、クロード中心に作成していって、複雑になってきたりとか、長いコードとか書いたときに、チャット GPT にそれをチェックさせるんですよ。はい。で、そうすると、ここもっと効率化できますねとか、ここを、もしかしたら将来的にバグ出るかもしんないんで、そこ積んどきましょうみたいな指示をくれますね。将来的には、マルチプレイできるようにしたいと思ってるんですよ。で、その意図を組んでくれて、これ、マルチプレイシステム実装したいなら、ここで修正しておかないと、後ほど積みますよみたいなのを確認してくれます。はい。クロードはどうしても、今完成させたいっていうのが強いんで、
まずはシングルプレイのシステムをちゃんと実装しましょうみたいな。そんな感じで進めていくんですよ。将来的のなんか展望みたいなのは無視していくんですけど、チャット GPT はそこを考慮してくれますね。で、あとは、そのチャット GPT の個性としては、めっちゃ説明が長い。人間側にめっちゃ丁寧に理解させようとしてくるんですよ。なので説明が長くて、なかなかテンポよく進まないっていうのはありますね。短く説明してとか、1個だけ説明してとか言っても、ほっとくとどんどん長くなっていくんで、テンポ悪いですね、チャット GPT は。なのでちょっとメインでリーダー的に使うのは厳しいかなっていう感じ。チェックとアドバイザーとしてはかなり使えるなと思いました。はい。で、あとは、なんかエラーが出た時に、クロードとかジェミニに聞いても、解決できないことをチャット GPT だけは、そのエラー見つけられて、解決できるみたいな感じですね。リーダーには向いてないんですけど、めっちゃ頭が切れて、なんか将来とか見据えてる、参謀みたいな感じです。はい。チャット GPT は。で、ジェミニは、全然違う視点で見てくるんですよ。クロードと GPT の意見っていうのは、一致してることが多くて、大体同じようなコードを書いてくるみたいな、そんな感じなんですよ。なんですけど、ジェミニは、結構違う視点で見てくる異端児で、見た目とか、感触を指摘してきますね。で、ジェミニは世界観とかデザインとかを結構こまめにチェックしてて、あなたが作りたい世界ってその可愛い系の世界っすよねみたいな。だったら UI こうした方がいいですみたいな。システムが使いやすくなるんで、こういうコード組んだ方がいいですみたいな感じで、子供向けのゲームにしたいだったら、こういう機能あった方がいいですねみたいな。そういうのを提案してくれます、ジェミニは。プレイヤー目線とか、開発者の気持ちよさみたいな、そういうのをかなり重視してます。で、あと記憶力っていうのが圧倒的に強くて、過去の話めっちゃ覚えてますね、ジェミニは。あとは、ネットの情報に強いっていうのがあって、なんか最新の機能とかに強いかもしれないですね、ジェミニ。ただ、ジェミニ一本で運用していくと、結構エラー出ますね。やっぱりシステム設計は、そのクロードとかチャット GPT が強いです。ジェミニをメインで、システムを作っていくと、結構脱線していくし、余計な機能どんどん追加していくし、みたいな感じっすね。なので、クロードとチャット GPT とジェミニに同じ質問投げかけて、どのコードが一番いいかみたいな、どの方向性が一番いいかっていう会議させるんですけど、そういった時に大体、クロードと GPT は同じ意見ですみたいな。基本的にチャット GPT はクロードの書いたものに、プラスアルファなんか加えてくるみたいな感じですね。ちょっと改善案を提案してくるみたいな感じで、ジェミニの案は、今回却下しますみたいな、ケースは多いですね。ちょっと脱線しすぎですみたいな。なんですが、さっきのアイテムの吸着とか、複数の敵に当たった時に、まとめてヒットした方が気持ちいいですよみたいな。そういうセンス的なところ、感覚的なところのアドバイスを急にくれたりして、ジェミニ捨てがたいなみたいな感じになってますね。あんまりメインとしては頼りないんですけど、めちゃめちゃね、的外れな回答とかしたりするんで、テンポも悪いし、なんですが、たまにいいアドバイスぶち込んできてくれるっていう感じですね。結構ね、この三者会議の上で、ジェミニ案は却下されがちなんですが、結構いい仕事するっていうのがジェミニですね。なので、ざっくりまとめるとこんな感じ。クロードはもう作る担当ですね。実際メインでシステムを作っていく人。リーダーとして作っていく人みたいな。で、GPT はチェックしてアドバイスする人ですね。で、ジェミニは見た目とか感触を見る人っていう感じです。こういう使い分けでいくとスムーズにいきますね。っていう感じ。現時点での僕の感想ですけどね。そんな感じで役割を決めて、で、ルール作りをして、で、フォーメーションっていうのを理解させると、めちゃめちゃスムーズに開発できるようになりましたね。はい。こんな感じで開発ルールっていうのを作って、で、超明確に指示してます、ここは。はい。ルール作りざっくりいくと、どんどん暴走していくんで、できるだけ精密に役割決めてます。はい。で、この辺は人間側が決めていかないと厳しいですね。こういう開発フローとかも、こういう順番で実装していくんで、気をつけてくださいみたいなのを、ちゃんと決めておくみたいな。で、提案の仕方もこういうフォーマットで提案してくださいみたいな。で、こういうルールで判断してくださいみたいな。っていう感じで、この、ルール作りとフォーメーション作りっていうのは、AI がね、勝手に考えてくれないので、多分、各々が見つけていく必要があるんだろうなとは思いますね。これはもう僕がね、70時間、この3つの AI 触ってきて、感じたことをもとに、ルール化したみたいな感じですね。もしかしたら、触ってるソフトでも違うかもしれませんし、その、AI のバージョンによっても変わってくると思うんで、時期によっても変わるかもしれませんが、現状このルールでやっていくのがいいのかなっていう感じですね。人間がやるべきところと AI ができるところっていうのが結構明確に分かってきたかなと思います。
。このアニメーション関係とか、背景作りっていうのは、今んとこあんまり役に立ってないかなっていう感じですね。結局そこは人間の手作業みたいな感じになってます。できる限り効率化はしようと思ってますが、っていう感じです。で、自分の中ではめちゃめちゃもう作業したなっていう感じするんですが、まだね、80時間経ってないっていう、あと120時間あるっていうことにね、結構絶望してますね。ただめちゃめちゃ楽しいです。だいぶこうサクサク進むようになったんで、今んとこめっちゃ楽しくやってます。では引き続き頑張りたいと思います。はい、今ね、背景作りに取り掛かろうとしてて、素材のね、アセットを探してたんですけども、その中でね、AI モデリングツールみたいのを発見して、今ね、触ってみたんですけども、これやばいっすね。これかなりクオリティ高い建物がね、できてるんじゃないでしょうか。十分っすもんね。元の画像これなんですけど、これをトリポ持ってって読み込ませたら、これ1個作るのに3分ぐらい待つんですけど、3分でこれできたら相当やばいっすよね。テクスチャーとかも結構綺麗だし、ほとんど破綻してないし、やばいっすね。ただ、これ3時間ぐらい触ってたんですけど、この辺の設定を結構いろいろいじらないとなかなかうまく生成されないですね。例えばこの建物なんかも、このめちゃめちゃいいと思うんですけど、面の数、もう桁はわかんないんですけど、とりあえずポリゴン数多すぎて使えたもんじゃないんで、ポリゴン数1万ぐらいに抑えたいなとは思うんですが、これをスマートメッシュみたいなのを使ってローポリで書き出すこともできるんですけど、そうすると綺麗にいかないですね。これスマートメッシュで書き出したローポリバージョンなんですけど、そうするとなんか結構穴開いちゃったり結構崩れますね。なので一応見つけた方法が、一回ハイポリで書き出してから、それをリメッシュでリトロポジすると、結構ポリゴン数も抑えられた状態で書き出せますね。はい。この辺はブレンダー持ってって、破綻しないギリギリのポリゴン数に調整していきたいかなと思います。あとは、カメラが離れたらめっちゃローポリにするみたいなね、こともできると思うんで、そうやって対策していこうかなと思います。はい。ちょっとこの AI モデリング、もうちょっと研究すれば、もっと早くもっと簡単にクオリティ高いモデル生成できそうな感じはするんですけど、今回はちょっとその研究はしないでおこうかなと思います。ちょっとユニティの勉強とぶつかって2頭追うものは1頭も得ず状態になりそうなんで、今回はね、とりあえず仮のオブジェクトっていうことで、このまま使っていきたいと思います。ちょっと今回の勉強終わったら AI モデリングの研究しっかりしたいかなと思いましたね。はい。もっと効率化できそう。まだ全然試せてないこともあるんで、研究すればもっとクオリティ上がりそうですね。はい、今ね、アセット作り始めて6時間ぐらい経ったんですけど、これやばくないですか？トリポからインストールしてきたやつをブレンダーに持ってきて、で、それでポリゴン数が多すぎたので、少し減らしたみたいな、そんな状態ですね。汚いメッシュきれいにしたりとか、そんな作業をしたみたいな感じですね。特にこの辺とか、この空間の生成ができてるのすごいですよね。ただ、これね、めちゃめちゃ頑張って、ポリゴン数減らしても、これ1個で14000ぐらいあるんですよ。面の数が。はい。なので結構やっぱ、ポリゴン数多くなっちゃいますね。カメラから離したやつは、ローポリになるように、このローポリ版も作っときました。こんな感じで。5000ポリゴンバージョンと1600バージョンみたいな、そんな感じで。ただ、テクスチャーがめちゃくちゃなんで、ポリゴン数が少なくなると、どんどんなんかわけわかんない形になってきますね。これはしゃあない。ただ YouTube とか見ると、テクスチャーをね、修正している人とかもいたので、ここはね、後でちょっとしっかりね、時間割いて勉強しないとやばいなと思いましたね。これとかね、めちゃめちゃ完成度高いですよね。2万ポリゴン。面の数2万あるんですけど、こんな感じで。これが1万。で、1000だとこれ。木とかも結構いい感じにできてますね。この辺とかも。パッと見で見たら全然綺麗に見えますからね。はい、今ですね、先ほどブレンダーでね、修正したオブジェクトを実際にね、ユニティに持ってきて並べてみたんですけど、ちょっとオープンワールドっぽい雰囲気になったんじゃないでしょうか。結構クオリティ高いですね。パッと見じゃわかんない。これは崩れちゃってるけど。このゲートとかめっちゃクオリティ高いもんな。この木とかもいい感じだし、特に気に入ってるのはこの家。こんなん自分でモデリングしたら相当時間かかるぞ。ただ、ここに来て重大なミスというか、欠陥があるんですけど、この右上に書いてあるトリスって書いてあるとこ。これがポリゴン数らしいんですけど、今80万ポリゴンぐらいあるんですよ。90万近くある。はい。なので、このローポリ風に見えて、実はもう超トリプル A タイトル並みのポリゴン数になっちゃってるっていう状態なんですよね。これはいただけないですね。
一応スマホ向けを想定してますんで、そうすると20万ぐらいを目指さないといけないらしいんですよ。多くても40万くらいらしいんで、だいぶ多すぎますね。どうしてもポリゴン数が多すぎるんで、 AI で作ったオブジェクトは。なので案としてはもっと空間をちっちゃくしようとかなと思います。こんな広くなくていいですよね。これは一応このキャラクターたちが住んでいるエリアなんですけど、必要最低限のものでいいかなと思いました、とりあえずは。はい。なので、まずはアイテムショップと武器ショップと、あとはその回復するところ、宿屋みたいなところがあって、そのダンジョンに向かうワープがあれば最低限 OK なので、もう必要最低限な空間に絞ります。で、あとはもう一個、多分これミスなんですけど、これ今キャラクターを非表示にするだけで16万ポリゴンぐらい減るんですよ。っていうことは、このキャラクターになぜか16万ポリゴン使ってるっていうことなので、これはさすがにどっかミスってますね。多分ブレンダーから書き出すときにサブディビジョンサーフェイス関係で多分ミスってますね。はい、このキャラクターで16万ポリゴンはさすがにやばすぎる。はい。っていう修正をね、加えていきたいと思います。シーンがね、重たい原因が分かったので、共有していくと、まず、これ全部、オブジェクトにアウトラインを入れてたんですよ。で、そのアウトラインを入れると、ポリゴン数が2倍になるみたいなんで、一旦ね、全部アウトライン切りました。それだけでめっちゃ軽くなりましたね。影が落ちる設定にしてるだけでも、なんかポリゴン数が倍ぐらいに増えるんですよ。なので、もう影も消しちゃって、フェイクシャドウを作りました。テクスチャーで。もうこれでいこうかなと思います。こういう動かないオブジェクトは。それだけで多分、3分の1まではいってないかもしれないけど、半分以下ぐらいまでポリゴン数減らせましたね。はい。このゲームモードで、スタティックスっていうのを見ると、ここにトリスって書いてあるんですけど、これでポリゴン数が見えるんですが、影の表示オンにして、アウトラインオンにすると、これが倍ぐらいに増えます。で、キャラクターのポリゴン数が多いのもそれが原因でしたね。元々のキャラのポリゴン数もちょっと多かったんですけど、それに影の設定とか、アウトラインの設定とかすると、元のポリゴン数にどんどん掛け算されていくので、元がでかいとどんどんでかくなっちゃいます。なんですが、今よくわかんないバグが出てて、キャラクターにもこういうね、フェイクシャドウを作ってるんですよ。で、この段差とか登った時に、この埋まってっちゃうんですよ、フェイクシャドウが。なので、それをなんとか修正しようと思って、今スクリプト作ってるんですけど、それをオンにすると、キャラクターが影に乗って飛んでっちゃうっていう謎のバグが生まれてますね。どんどん登ってっちゃいます。ゲーム開発始めてから、ちょうど100時間が経ったっていうところですね。主人公の拠点を作ったんですけど、こんなんでいいっすよね。はい。この規模感で。回復するとこあって、武器屋あって、アイテムショップあってみたいな感じで。で、ここにワープゾーンがあるんで、こっからワープして、どっかダンジョンに行くみたいな。そういうのでいいかなと思います。もうオープンワールド作ろうとすると絶望するんでね、広すぎて。なので、なんかもう考え方としていいなと思ったのが、もう最初に、もうこの範囲内しか作んないっていう枠を決めちゃってから作っていくといいかもしんないっすね。この箱庭感。これはこれでいいんじゃないでしょうか。で、なんかいろいろツールとかも作ったりして、で、まず作ったのが、これですね、シーンオプティマイズツールっていうのを作って、これが何かっていうと、例えばなんですけど、このオブジェクト影があるじゃないですか。で、影があると結構重くなりがちなので、そういうのを選択して、ツール押して、これ押して、オブジェクトを軽くできるっていう定番のやつを全部書き出して、で、チェックつけると軽くなっていくっていうツールを作りました。全部チェック入れると一番軽くなるっていう感じですね。で、後から見たときに、これ絶対わかんなくなるんで、全部説明書いてきました。キャストシャドウを変更。これなんだっけってなったときに、オフにすると影落とさない。当たり前なんですけど、モーションベクター数オンにするとどうなる、オフにするとどうなるっていうのを全部書いといて、で、この優先度とかも書いといて、シャドウ必須とか書いてありますけど、シャドウをなくすとめっちゃ軽くなるんで、で、そういうのを設定して、複数とか選択しといて、で、選択中のオブジェクトに一括適用ってやつでやると、全部一気に軽くなります。はい。なので、こういう別に影とかなくてもどうでもいいやつみたいなのは、こんな感じで。地面に塗っちゃってもいいかもしんないですね。地面に塗った方が、こういうめり込みとかないんで、もうこのオブジェクト絶対動かさないよってなったら、地面に塗っちゃった方がいいかも。設置感がなくて、宙に浮いちゃってる感じがするんで。ただ正直、普通の影をそのままやっちゃった方が、リアルだし、作業量は減りますよね。っていうのと、あとこの草原作りました。最初テクスチャーで、10日のテクスチャーでやってたんですけど、なんか大量配置すると、ちらつきみたいのが出ちゃって、目チカチカすんなみたいな感じで、ローポリの草原を作って、で、これもこのグラスマネージャーっていうツールを自作して、ユニティのテレインでブラシで描いていくっていうのをめちゃめちゃめんどくさいなと思ったので、この緑色のテクスチャーが割り当てられてるところに対して配置するってやつやると、一旦ランダムに配置されてから、そこに
消したいテクスチャの番号をここに入れて、テクスチャに合わせて消すっていうのをやると、この地面のとこだけ草原が消えるっていうツールを作りましたと。はい。これめっちゃ楽っすね。で、草のスケールとかも簡単に変えれるようにして。で、しかもこれだけじゃなく、キャラクターの位置を把握して、草原が回転するように、縮小したり回転するようにして、キャラクターをそこ避けるように設定も組んであるんで、ちょっといい感じのふわふわした感じになってるんじゃないでしょうか。なんか原神とかの草原見たらこんな感じになってたんで、頑張ってやってみましたね。で、これで草原が動く範囲決めれたりとか、草の回転の強さ決めたりとか、あとは完全に消しちゃったりとかね、このキャラクターの、ね、位置から近いほど消えるみたいな、そういう設定もやりましたよみたいな感じ。で、あと地味に時間がかかったのが、この草原の色をシェーダーを作って変えるっていうね、のもやりましたね。こんな感じで、根元の色濃くしてとか、先端を明るくしてとかできます。で、全体のムラ感。こういうちょっとまだらな感じに、それをどのくらいでブレンドしていくかみたいな。で、なるべく地面の色と草原の色を近づけてあげると、少ない数の草原でも密度が増えて見えるんで、地面の色に合わせてちょっと変えてあげると、この草原がふわふわしてる感じになるかなっていうのでやってみました。こんなんでもしかしたら普通に自分で作んなくても、アセットストアとかでそういうのあるかもしれませんが、自分で作った方がね、自分で使う機能の最低限なものしか揃ってないんで、わかりやすくていいですね。なんかツールばっか作ってますね。ツールばっか作りすぎて作業進んでないっていうのはあるんですが、これ何でもね、最適化させようとしすぎて逆に時間かかってるパターンになっちゃってるんですよね、今。これ効率中あるあるだと思うんですけど、そんなもんかな。あとは、ポストなんとか設定して、ちょっとぼかし入れたりとかすることによって、こうカメラから離れると、このオブジェクトのポリゴン数が下がって、ちょっと崩れるんですけど、ぼかしを入れることによって、それが全くわかんなくなるっていう。またちょっと草原のカリング、ちょっと目立ってる感じはありますが、この辺もなんとかしたいなと思ってますね。遠くの草原ほど色が薄くなるみたいな設定を組めればいいんですが、ただちょっとそういう色作りばっかやってるとね、なかなか進んでいかないんで、こんなもんにしとこうかなと思います、一旦は。こんな感じでちょっとパーティクルを散らしたりとか、あと謎の風のエフェクトがあったりとかするだけでだいぶちょっと雰囲気出るんじゃないでしょうか。ここに行って回復させてもらうと。で、ここに行ってドロップした武器を売ったりとか買ったりとかできるっていう。で、謎の屋台があるっていう。ここでポーションとかを買うみたいな感じですかね。で、ここがこいつんち。こっからワープして別の異世界なりダンジョンなりに転送されていくみたいな、そんな感じですね。はい、という感じでね、100時間経ちましたんで、こっから折り返しですね。だいぶシステムの作り方とかも分かってきたし、フィールドのね、作り方のコツとかも分かってきましたんで、こっからはね、マジでガンガン作っていきたいと思います。はい、今ね、めちゃめちゃ行き詰まってて、今ね、このワープの仕組みをちゃんと作ろうっていう感じなんですけど、こう、ワープエリアに近づいたら、こう、E ボタンでワープ行けますよみたいなね、表示を作って、行けたんですが、なぜか、ボスを倒した後に出てくるワープだと、それが出現しないっていうトラブルに陥ってて、ここで今、3時間ぐらい苦戦してますね。ワープ自体は、機能してるんですけど、なぜかボスを倒した後に出てくるこれだけからは UI が出てこないっていうね、はい、120時間経ったんで状況を見ていきたいと思います。まずね、ボスを倒した後にワープゾーンがドロップするみたいなシステムだったんですけど、結局その UI 表示みたいなのがクリアできなくて、どうしたかっていうと、ボスからドロップするんじゃなくて、ボスを倒したら、ここのロックが解錠するっていうシステムに変えました。こっちの方がね、シンプルなコードで、あと使い回しやすいっていうのがあるので、こっちに変更しましたね。で、あとは、一旦とりあえず、このステージのゲームは完成したんで、この辺のゲートのディティールとかもね、ちょっと変えてみました。これはスクリプトで作ってます。こういうエフェクトを、パーティクルで作るっていう方法もあるんですけど、これはね、スクリプトだけで作ってみました。はい。要はもう AI のコード生成だけで作ったみたいな感じですね。こんな感じで、オープンするアニメーションもついてます。ちょっと敵を強くしすぎたって。はい、こんな感じで、オープンするアニメーションもついてます。このワープのエフェクトもスクリプトで作ってます。結構いい感じですよね、これ。言葉で説明して作れますね、にお願いして。リング上のワープで、みたいな。で、こう上から下に流れていく感じでみたいな。そのリングの密度をまばらにさせてみたいな。そんな感じで指示して作ったって感じですね。はい。で、一応自分で形をこういろいろ変えれるようにもしてあります。スピード速くしたりとか、リングの太さ変えたりとか。感じですね。で、ワープに入ると UI が出て、はい、で、E を押すと、
フェードして拠点に戻ってくるみたいな感じですね。で、NPC 追加して、ちょっとアニメーション作ってないんで崩れてるんですけど、F を押すと会話できるみたいな、はい、感じですね。で、あとは、こう一人で冒険してても寂しいんで、ここの住民たちを冒険に連れて行けるみたいなね、ヘルパーとして連れて行けるみたいな実装もしようと思ってますね。好感度が上がってきたら、戦ってくれるみたいな。はい。そんなシステムを作ろうと思ってます。ちょっとブルーム強すぎてるんですけど、これ。この辺は要調整ですね。こんな感じで。で、このキャラクターがね、最初20万ポリゴンぐらいいたんですけど、その原因が分かって、これブレンダーで確認したら、こいつデフォルトで4万ポリゴンあって、それも修正して、まずデフォルトのポリゴンを1万に変えました。でもほとんど見た目変わってないですよね。ちょっとミスってましたね。サブディビジョンサーフェイスかけすぎてました。で、一応設定で、この画質をいじれるようにしてやって、ローとかにすると、遠くの草原が消えたりとか、影が消えます。はい。影なくすと、一気に半分くらい減ります。はい。こんな感じで。めっちゃ軽くなります。あとは FPS を30に制限してますね。あとは、この地面のテレインの解像度を下げたら、めちゃめちゃ軽くなりました。もう3分の1くらいも軽くなりましたね。これ全然知らなかったんですけど、テレインっていうのが、めちゃめちゃ重いらしくて、この地面の形作ってるやつですね。で、それの設定を、このハイトマップレゾリューションとか、このレゾリューション系、解像度系をめちゃめちゃ下げたんですよ。129とか、256とか、512とか、256とかにしてもいいんですけど、これ、変えてもほとんどわかんないのに、めちゃめちゃ効果あります、これ。もっと減らしてもいいぐらいだもんな。これ減らすと、この辺の地面のこの滑らかさみたいのがなくなるんですけど、ぶっちゃけわかんないもんな、これ、変えても。ちょっとこういうローポリ感みたいなのが出ちゃうんですけど、全然あり。これいじる前までは、この辺が多分、この今の3倍ぐらい。トリスとかは800ぐらいいってたんですけど、で、影とか切っちゃえばね、めちゃめちゃ軽くなるんで、これだったらスマホでも全然動くんじゃないかと思ってますね。なので、このテレインの解像度計下げるっていうの、もしかしたら常識なのかもしれませんが、そこに気づくのに超時間かかりましたね。一番重くしてるのは多分そこでした。テレインと影ですね。今ね、次のステージを作ってます。はい。今度はちょっと広め。一応部屋が10部屋ぐらいあるみたいな感じですね。こっからスタートして、ここでスイッチを押して戻って、こっちに行って、次のステージにまたワープするみたいな。そんな感じのステージを、一旦、前回の反省点として、いきなり、作り込みを始めるとめっちゃ時間かかるっていう。で、手戻りがめちゃめちゃ出るっていうことで、一旦ちょっと雑に簡単なやつを作ってから、ディティールをね、追い込んでいこうかなと思います。っていうことで作ってみたみたいな感じですね。ちょっとプレイしていくと、今回実装したのは、最初敵が消えてて、エリアに入ると敵が出現するみたいなのを作りました。こっちの方が軽いみたいです。最初から敵を配置しとくより。で、新しく作ったシステムが、このルームの中に、エネミースポナールームっていうのを作ったんですけど、これが結構便利なツールで、例えば、これ見ていくと、このインスペクターの中がこれですね。で、ウェーブっていうのが、敵の一陣、二陣みたいな感じなんですけど、この中に敵を入れてって、敵のキャラクターをね、こんな感じで入れていくんですよ。で、そしたら、エネミーカウントっていうのが敵の数ですね。今5体にしてあるんですけど、この中からランダムで5体を出してくれるみたいな感じです。っていうのを作ってあります。はい。で、登場する時の SE 入れたりとかも一応できるんですけど、で、このボックスコライダーがあって、このコライダーの中にキャラクターが入ると、それに反応して敵が出現するっていう仕組みになっているはずです。はい。敵消えてますね。で、エリアに入ると、敵が出現すると。はい。で、地味にね、敵が出現する時のエフェクトみたいなのもね、入れてみました。あれもスクリプトで作ってます。で、それだけじゃなく、ウェーブ1エレメント0の敵を全員倒したら、第2陣が来るみたいな設定ですね。ここにまた敵を追加して、こいつを追加して、5体出てくると。で、スポーンインターバルっていうのが出てくる間隔ですね。0.3 とかにすると、0.3 秒刻みに5体出てくるっていう感じです。で、これが間ですね。前のウェーブが終わってから何秒後に次のウェーブが始まるかっていうやつを入れて、で、ここには、この始まる時のエフェクト、効果音とか入れれるようになったりとか、カメラが揺れたりとかっていうエフェクトを入れれるようになってます。はい。毎回あると邪魔なんで、中ボスの時だけ使おうかなと思ったんですね、これは。で、あとはついでにっていうか、これがめちゃめちゃ重要なんですけど、イベントっていう機能を追加して入れて、これが何かっていうと、
ウェーブの敵全員倒したら、なんかイベントを起こしますかみたいな設定入れて、で、ここに、このドア、ロックド3っていうドアを入れて、で、機能どうしますかって聞かれるんで、ドアコントローラーで扉を開くにしとくと、このウェーブ全員倒したら扉が開くっていうシステムを作りました。はい。これね、前のステージでもやったんですけど、もっと全然、なんか、手間のかかるやり方でやってましたね。それをもう一括でできるように変えたんで、ちょっとやっていくと、エリアに入ると敵が出てくる。で、5体ランダムで出現する。で、ここで倒したと思ったら、第二陣が来て囲まれるので逃げるみたいな。ちょっと敵強すぎるんですけど。ウェーブを全滅させると、ロックが解除させるっていう、このシステムを、ほんと1、2分で実装できるっていうシステムにしました。はい。なるべく敵を引きつけた方が、2段ヒット目を当てられるんですが、近づきすぎるとダメージを食らいますね。立ち回りがちゃんと逃げながらじゃないとダメージを食らいやすいです。はい。で、中ボスが出てくると。で、ドアがオープンすると。で、スイッチを全部押すと、ドアが解錠されて、次に進めるっていう、よくあるやつですね。で、少し広い空間があり、ここでは大量に敵が出てきます。はい。なんですが、隠されてるスイッチを全部押せば、次のステージに行けます。ただね、敵は全員倒してもらった方が、今んとこね、動作は軽くなります。敵と距離が離れたら消滅するっていうシステムまだ作ってないんで、一回敵が出現しちゃうと、ずっとステージに漂ってます。全員倒していった方が多少軽くなりますね。で、さっきの中ボスが、ここは2体出てくるみたいな。で、ここに宝箱ゾーンがあって、で、次のエリアに行けると。はい。まだ次のエリア作ってないんでいけないです。ということで、今こんな感じのシステムは作れるようになったんですが、まだ残り80時間あるってことにね、正直絶望してますね。はい。AI の活用によって、なんかわかんないことがあってもすぐ解決できるとか、解決できなくても、それを使わない方法を模索していくみたいなのがめちゃめちゃ早くなっているんで、こう100時間ぐらいやればね、かなりね、作れるっていう感じになってるんじゃないかなと思います。引き続きね、頑張っていきたいと思います。はい、第2ステージができました。フォグ外すと、こんな感じですね。はい。さっきよりもちょっと広めのコースですね。で、今回ね、このエリア作るのに、また開発したツールがあって、それがね、めちゃめちゃ使えたので、紹介していくと、作ったのがこれですね。ランダムプレハブペインターっていうのを作りました。はい。これはですね、テレインのキー書くやつにね、近いやつなんですけど、それのもっと便利版みたいなの作りましたね。はい。これがですね、プレハブをここに入れて、で、そしたら、このペイントモードを有効にして、シングル、ドラッグ、スキャッターっていうのを選べるんですけど、例えばスキャッターにして、こんな感じで登録したプレハブがどんどんランダムで生成されていきます。こんな感じで。ここで最小のスケールと最大のスケールをちょっと変えて、回転の、ランダムの回転を与えたりすることで、結構適当に巻いてもそれっぽい感じに仕上がるみたいなね、そんなのを作りました。これで木とか草とかね、散布するとかなり早く仕上がりますね。はい。で、あとは階層に分けて散布できるんで、これを岩にしてチェック入れると、今度こうやって岩がランダムで生成されていきます。これを使ってこの外周を作りましたね。これ一個一個ね、自分で配置してったらかなり時間かかると思うんですけど、これ使えば、こんな感じで程よくランダム感が加わりながら、ちょっとそれっぽいのができるんじゃないかなっていうので、意外と便利そうなやつですね。で、一個一個置きたいときはシングルモードでも置けて、ドラッグっていうのに変えれば、こうやって地面に書くこともできます。外壁作りたいなってなったら、こうやって一瞬で作ることができますし、後から気になるとこ消したりとか移動することもできます。階層に分けられるんで、ミスったなと思ったら、これ丸ごと削除すれば、色の部分だけ全部消せます。中感じ。ちょっと間隔が近すぎたなってなったら、間隔を上げてやると、程よい間隔で散布することもできます。そんなもんかな、新しく加えた機能は。で、プレイしていくと、こんな感じになってますね。で、あとはこれか。スイッチを押すと、色が変わるっていうやつ作りましたね。はい。これでスイッチがあと何個あるんだっていうのが分かりやすくなったんじゃないかなって思います。そんなもんかな。で、このくらいのステージだったら、多分1時間くらいで作れるかなっていう、今状態になりました。あとはね、コース増やしたり、武器増やしたりとか、アニメーションもうちょっと追い込んでったりとか、そういう感じになってきますかね。まだね、実装しない機能もたくさんあるんで、頑張っていきたいと思います。はい、140時間が経ちました。今追加したやつ見ていくと、こんな感じで、
アイテムをドロップしたら、それをね、取得できるようになりました。はい。こんな感じで。で、ゲットしたらなんかちょっとエフェクト出るみたいなね。こんな感じで。で、なんか、激レアアイテムゲットみたいな。そんなポップも作りました。はい。一応回復アイテムだけ使えるようにしました。はい。30回復みたいな。で、この辺の、なんか UI 系とか、その、インベントリ系、アイテム関連は AI 超強いですね。もうこの辺はもう言われるがままに作業してたら何の苦もなくできましたね。はい。まあ、なぜかアイテムがね、上に飛び上がるっていう感じになってるんですけども、まあこれちょっと面白いなと思って採用しましたね。AI がね、提案したデフォルトがこれだったので、まあ、ちょっと面白いと思って採用してみたいと思います。で、これなんかノーバンでキャッチできたら、まあ、若干なんか数秒無敵時間できるみたいなね、そういうなんか得点つけれたらなとか思ってます。はい、今ね、160時間経ちましたので、ユニティ始めて、経過をね、報告していきたいと思います。ですね、今多分、この2日間ぐらいなんですけど、もう一切寝ずにぶっ通して作業してたんで、めっちゃ進みました。これ、マジでやばいっすね。AI がね、ガンガン問題とかをね、解決してくれるんで、詰まることがほぼなく、もう無限にね、作業を続けられますね。これはマジでやばい。人間側がぶっ倒れるまで無限にできちゃう。んで、実装した機能を見ていくと、まずは、草原を作り直しました。もう何回作ってんだって感じなんですが、草原のシェーダーを作り直して、何したかっていうと、GPU インスタンスっていうのを初めて知って、それを使えるようにしました。それにより、ちょっとね、なんて読むかわかんないんですけど、バーチェイスみたいなやつが、めちゃめちゃ減りましたね。なのでこういう草原とか、あとは木みたいな同じマテリアルを使い回すものがあるときは GPU インスタンスっていうのを使えるようにすると結構ね軽量化できるっぽいですね。こんな感じで結構ね軽量化するシステムっていうのをいろいろ試して、あとはカリングですね。このカリング、草原がキャラクターから離れるほど消えていくみたいな設定はもともとしてあったんですけど、その消えていく度合い、キャラクターから離れれば離れるほど草原の密度が減って消えていくみたいな、そんな感じにしてあります。で、こうすることによって草原の数もめっちゃ減らせたし、草原があるとことないとこの境目がこうナチュラルにつながっていくんで、密度は減ったのに草原がこうパキッと分かれてる感がなくなったっていう感じで、これ結構いい機能なんじゃないかなと思いますね。で、このトゥーンシェーダーも Unity 標準で入っているんですが、で、それも作り直しましたね。Unity 標準のトゥーンシェーダーだと、さっきの GPU インスタンスっていうのが使えないので、それを使えるようにしたシェーダーっていうのを、作り直しました。はい。なので、このキー、トゥーンシェーダーになってるんですけど、GPU インスタンスを使えるような形になってます。で、あとは、Unity 標準のトゥーンシェーダーだと、フォグの影響を受けないんで、なんかこう、離れた時に、そこだけ浮いちゃうみたいなのがあったんですけど、フォグの影響を受けるようなトゥーンシェーダーっていうのを作りましたね。はい。それがこれ、トゥーンフォグっていうのが僕が作ったシェーダーなんですが、フォグでね、ちゃんと消えるようになってます。はい。で、キャラクターには、トゥーンフォグアウトライン VC っていうシェーダーを作って、これはですね、さっきのトゥーン調なんだけど、フォグの影響も受けるし、アウトラインも入ってるし、で、VC っていうのが僕がつけた名前なんで、決まりはないんですが、ブレンダーの頂点カラーの情報を取得して、アウトラインを出したくないところを消すみたいなね。そういう設定もしましたよっていう感じ。これは純正のトゥーンシェーダーだったら多分あると思うんですけど、自分で作ったのにそれがなくて、この顔の目の周りとか口の周りに変なアウトラインが乗っちゃうっていうのがあったので、アウトライン入れたくないところは抜けるみたいなね。そういう設定をしましたよっていう感じです。またブレンダー戻ってキャラクターの設定し直すっていう作業が、めちゃめちゃ発生しましたね。めちゃめちゃ効率悪いことをしました。過去の僕に言えるのであれば、まずキャラクターの UV 展開はちゃんとしておけよっていう。で、ちゃんと一つのマテリアルで完結できるようにしとけよっていうのを伝えておきたいですね。はい。で、あとは多分アウトライン入れることになるから、頂点からちゃんと設定しとけよってのを伝えておきたいですね。もうこれ4回ぐらいね、このキャラクター書き出してるんで、かなり無駄な時間をね、過ごしましたね。で、あとはこれは別に対して難しい
作業ではなかったんですが、めちゃめちゃ軽さに貢献したのがこれ。影をベイクしちゃうっていう、地面に影の色を焼き付けちゃうっていうのが、これは普通にできるんですけど、ユニティの機能で。これをやったことにより、影があるのにめちゃめちゃ軽くなりましたね。はい。動かないオブジェクトは全部影をベイクしてあります。その弊害として、影の下にある草原が影の影響を受けてないっていうのはあるんですけど、軽い方が優先かなという感じですかね。はい。影が地面に焼かれてます。なのでこれやればね、フェイクシャドウをわざわざ作る必要なかったですね。はい。で、キャラクターだけちゃんと動く影を落としてるっていう感じですかね。で、あと実装した機能としては、こう右上に500カリカリって書いてありますけど、これがこの世界のお金ですね。はい。カリカリ。ドッグフードみたいな。こいつらはカリカリを集めて、それをお金として交換したりとか、それで命を繋いだりしてるみたいな、そんな感じですね。で、このカリカリをこいつのとこに持っていって、ショップを押すと、このアイテムを変える UI が出現してくるみたいな感じです。はい。はい。で、こんな感じで、アイテムを押すと、カリカリの音が流れて、カリカリを使って購入したんだな、みたいなのがわかるかなっていう演出をしてあります。で、あとは、NPC をヘルパーとして連れて行けるっていう機能を実装しました。で、話しかけて、一緒に行くっていうのを選択すると、仲間に加わります。この NPC の UI が出てきましたけど、これで、外に行くと、こんな感じでキャラクターがついてきてくれます。まだちょっとこうアニメーションつけてないんで、棒立ちで滑ってきますが、この辺は後ほど設定したいと思います。で、連れてくるキャラによって受け入れるバフが変わったりとかする設定もしたいですね。このキャラだったらちょっと回復してくれるみたいな、こんな感じで、ヘルパーは1体だけ連れて行けます。で、入れ替えることもできます。もう1回話しかけるとお別れすることもできます。はい。で、こいつは武器屋ですね。ショップを押すと買い物みたいな。カリカリさえ合えばいい品を出すぞみたいなね。毎回これセリフ変わるようにしてあります。何パターンか準備してランダムで出るようになってます。で、武器が回復と。はい。まだ武器は準備してないです。閉じるとまた何か言ってくれるっていう。一つのキャラにつき15パターンぐらいの会話を準備してあって、それがランダムで出てきます。あとは地味に、花のオブジェクトを通ったら、こう揺れるようにとかも設定してあります。また草原の上通ると音がちょっと変わったりとかもしてあります。こいつに話しかけると、回復してくれたりとか。はい。そんな感じですね。仲間にしたときに、こういうエフェクトが出たりとかね、してありますね。UI がポンと出るみたいな、そんな感じもしてあります。そうだ、あとで大変だったのが、こう話しかけたときに、キャラクターがこっち向くように、設定してあるんですけど、これが地味に大変でしたね。なぜか、キャラクターがどっか飛んでっちゃうっていう。頑張って解決したんですけど、こんなんよくゲームではあると思いますが、これを実装するのに超時間持ってかれましたね。はい。で、あとはキャラクターが、こういう感じで、ステージ上で、クエスト上で死んだ時に、こうやって、この黒猫の前に、スポーンさせるのが結構難しかったですね。これ別のシーンにまたいで、スポーンして、で、回復するっていう。で、なんかセリフ喋るみたいな。っていう感じで、この20時間ぐらいで、めちゃめちゃ機能実装しまくりました。これマジでやばいですね。ゲーム開発廃人になりそうですね。なんかわかんないことあっても、かなりね、AI が解決してくれるんで、サクサク進みすぎて、やめ時がわかんなくて、マジで寝れてないです。もう楽しすぎて、ちょっと興奮状態みたいな感じで、ほぼ休憩もせず、風呂にも入らず、ご飯も食べず、ギリギリまでトイレにも行かず、寝ることもなく、作業をしてたんで、もうマジで体調悪いです。あとは今更ですが、UI をね、iPhone 風の、リキッドグラス風の UI にしてみました。こんな感じで。ちょっと重たいかもしんないんだよな、でもこれは。なので、やめるかもしんないです。なぜか HP が自分で操作できちゃうっていう謎のバグが出てますね。これは修正したいと思います。はい。という感じですね。残り40時間頑張っていきたいと思います。はい、今ね、アニメーションを作り直しました。結構ね、アニメーション作るの時間かかったんですけど、10時間ぐらいかかったかな。見ていくと、まずは、
こういう3段攻撃をできるようにしました。こんな感じで。で、3段目にちょっとね、エフェクトが出るようにしてあります。で、当たり判定とかも3段目でちょっと大きくしてやって。で、あとはそれプラス、ため攻撃みたいなのも作りました。っていう感じですね。これ実装するの実はめちゃめちゃ時間かかってます。まあ本当は、長押しして離したらチャージ攻撃みたいな感じにしようと思ったんですけど、それなかなか実装できなくて、まあ実装できたっちゃできたんですけど、たまにフリーズするっていう現象が起きちゃったので、やめましたね。安全をとって。なのでこれは、長押しじゃなくて別ボタンで発動するようにしてます。で、ちょっと威力強いみたいなね。で、これはアニメーションを作り直したんじゃなくて、この元の通常攻撃のアニメーションをスクリプトでタイミングを少しずらしたりとか緩急をつけたりして、まあ、なのでちょっとうまくいかなかったっていうのもあると思うんですけど、このためのエフェクトとかもね、これもスクリプトで作ってます。で、あとは地味に大変だったのが、この攻撃中にちょっとずつ前に進むっていう、少し前に移動してると思うんですけど、これもスクリプトでやってるんですが、それが結構大変でしたね。いろいろエラーが出まくって。で、まあ最終的には、Unity のデフォルトというか、スターターアセットにあるサードパーソンコントローラーっていう、まあ、最初から組まれてるやつがあるんですけど、まあこれをちょっと改造しないといけなくなっちゃって、まあ、これを改造してさっきのをね、実装してますね。まあね、いろいろね、不具合出てたんでしょうがなかったんですけど、どうでしょうか。結構ゲームっぽくなってるんじゃないでしょうか。この通常攻撃から強攻撃に遷移するとかいうね、のも実装してますね。はい、じゃあね、200時間経過しましたので、見ていきたいと思います。まあ、まず何やったかっていうと、この NPC に、アニメーション加えました。はい。で、一応なんか武器とかも持ってます。で、NPC によって使えるね、この魔法みたいのを変えて、こいつは、こんな感じで武器が光って、攻撃の速さが上がります。はい。ちゃんとキャラクターが走ったら走ってくれるし、歩いたら歩くみたいな。こんな感じでちょっと一人で冒険してる感がね、なくなったんじゃないかなと思います、これで。はい。一緒に旅してる感が出たんじゃないかなと思います。はい。で、こいつを連れていくと、こいつはこんな武器持ってます。はい。一定のダメージを受けると、こうやって回復をしてくれます。はい。それがこいつ。なので初心者向けのヘルパーですね。こいつは、魔法攻撃を使ってくれるはず。こんな感じで。地味に武器が変わってます。はい。こういう武器を持ってますね、今。これはチャット GPT でデザインを考えてもらって、で、トリポで生成したみたいな感じですね。で、ブレンダーでポリゴン数を1000ぐらいになるように調整して、で、ちょっとその光るエフェクトを加えたりみたいな、そんな感じにしてます。木とかもトリポで作り直して、これ1本1000ポリゴンで作れてるんで、結構ローポリなのに、割とそのローポリ感を感じさせないような感じにできてるんじゃないでしょうか。結構そのトリポの使い方マスターしてきて、ローポリ化できるようになってきましたね。で、この木とかも最初5000ポリゴンぐらいあったんですけど、これなんとか1500ポリゴンぐらいにし直すことができました。はい。見た目変わってないと思いますけど、1500ポリゴンぐらいになって、かなり軽量化されてます。で、次は最終ステージですね。作ってあります。このステージが最終ステージですね。はい。ここを通り過ぎると、ドアが閉まる。はい。NPC は通り抜けられます。で、こいつを倒すと、BGM が流れて、
敵が出現すると。はい。まあ、そんな感じの最終ステージですね。この辺の素材、もうこれ全部トリポで作ってます。このステージはちょっと実験的にトリポどこまでいけんだと思って、このキャラクター関係以外は全部トリポで作ったやつですね。AI で作ったステージになってます。クオリティ高くないですか？しかも多分、このステージは一番ローポリで作られてます。この辺とかもかなりローポリで作ってるんですけど、この AI のテクスチャーの塗り方が上手すぎて、そのローポリ感を感じさせないっていう。あ、死んじゃった。こう囲まれると、結構このゲームは積むんで、囲まれないように立ち回らないといけないっていう。敵キャラにハイパーアーマーっていうのをちょっと加えたんですけど、それがダメージを無視して攻撃を割り込めるみたいな機能なんですが、それやったら結構強くなりすぎましたね、敵が。ドロップアイテムが缶詰になってます。こんな感じで。ドロップしたアイテムが缶詰になってます。逃げたりとかしないと、攻撃連打してるだけだと、負けるような感じにしました。こんな感じで割り込んでくるんで、攻撃が。うん、ギリ倒せましたね。アイテムがドロップして帰れるみたいな。どうでしょうか。このぐらいのステージであればデザイン考えてから1日で作れるくらいのレベルになりましたね。モデリング含めて。しかもかなりローポリ。10万ポリゴンいってないぐらいで作れてますね、ここ。ただその代わりトリポのやっぱデメリットっていうのもあるんで、そこは今後課題ですね。テクスチャーとか UV 展開がぐちゃぐちゃなんで、どうしても1オブジェクト1マテリアルみたいな感じになっちゃうんで、そこで重くなっちゃうっていうのはあるかもしれないですね。呼び出すマテリアルの数が多くなると、スマホとか弱いとか、ポリゴン数とかよりも、むしろそっちの方を気にしなきゃいけないみたいなところもあるらしいんですが、どうしても UV 展開がぐちゃぐちゃで、テクスチャーもぐちゃぐちゃである以上、それをまとめることが厳しいんですよね。そこは課題かなと思いますが。でもこのぐらいの規模感だったら、そんなこと気にせずにサクサク作れるんで、もしかしたら気にしない方がいいのかもしれないですね。軽量化気にしすぎて、開発の速度が遅くなるっていうのもあると思いますんで。っていう感じですかね。これで一応簡単なゲームは作れたな、みたいな感じなんで、あとはこっからステージの数を増やしたり、武器の数を増やしたりとか、キャラクターの数増やしたりとか、敵の数増やしたりとかっていう、増やしていく作業になるかなっていう感じですかね。で、そこは AI モデリングの研究をがっつりやってから、その上でやっていこうかなと思ってますね。あとはね、ギルドみたいに作って、クエスト受注とかもね、できるようにしていきたいかなと思ってますね。で、めっちゃ大変だったのが、これ今パソコンでプレイしてるんですけど、これをスマホに持ってった時にめちゃめちゃバグが出て、それを修正するのが超大変でした。はい、今ね、iPhone 版でプレイしてるんですけど、今はね、なんとかバグ修正できて、パソコン版とほぼ変わんないような操作感でできてるみたいな感じなんですが、まず盛大にミスったのは、このカメラっすね、カメラ。このカメラなんですけど、これね、もう自分で作ったんですよ。最終的に。タッチ操作みたいな。こういうタッチ操作みたいなやつって、数千円でアセット売ってると思うんで、多分そっち使ったらよかったですね。で、僕がなんで使わなかったかっていうと、これ最後の最後にスマホ版でチェックしてたんで、もうその頃にはね、いろんなスクリプトが組まれすぎてて、外からのアセットを後から導入するのめっちゃむずいことになってて、もう仕方がなく、こう自分で設定しました。はい。で、これ超時間かかりましたね。このカメラの感度強すぎたりとか弱すぎたりとか、あとはどこを触るとカメラが回るのかとかね、どこを触ると移動になるのかっていう、この設定をパソコンでして、で、スマホでチェックしてっていう動作が超時間かかるんで、この気持ちいい感じの操作感に持っていくまでにかなり時間かかりましたね。この歩きから走りに遷移するのは、どのくらいのカーソルの移動量にするかとか、多分そういうのってアセット買えば定番の設定がね、よくある設定みたいなのが最初から組まれてると思うんですけど、そういうの探るのに超時間がかかってます。で、あとはこういうなんかマテリアルのミスとか、これ修正し忘れてるんですけど、なぜか水のマテリアルが変なことになってるっていう、こういうのめちゃめちゃあります。
はい。それではね、最後にまとめ話していきたいと思います。この200時間の中で一番感じたことは、AI の進化によってゲーム開発のハードルはめちゃめちゃ低くなってるなっていうのは思いました。僕はこの200時間の中で C# 言語一切勉強してません。なんですが、一回もプログラミングがわかんないから実装できなかったとか詰まったっていうところはなかったです。学習方法に関しても、ものすごい変わってきてるなって思ったのが、この200時間の中でチュートリアルっていうのは最初に買った本と、あとコンボ攻撃の動画、それぐらいしかユニティに関しては見てないんですよ。勉強をしないと始められないというよりかも、多分全員が作れるところからスタートしていくことになるんじゃないかなと思いましたね。理解してる理解してないとか関係なく AI からその方法を引き出せれば作れるみたいな、そんな感じのゲームになってました。もちろんね、 AI に全部任せれば勝手に完成するっていうわけでもなく、ある程度ね、理解っていうのも必要になってくるんですよ。例えばそのエラーの解決方法だったりとか、軽量化の方法だったりとかっていうのは自動ではやってくれなかったりするので、ある程度理解っていうのが必要になってくるんですが、でもそれはその作っていく中でトラブルが起きた時に初めて理解すればいいことであって、最初に理解っていうのは本当に必要ないなって思いましたね。そのユニティの理解についても、どんな感じで理解してったかっていうと、勉強しようとか調べようと思って理解してったっていうよりかも、そのエラーが出た時に AI に聞いて、でまた詰まって AI に聞いてっていうのを何回も繰り返してるうちに、どんどんその理解していくみたいな、そんな感じでしたね。で、動画の中でね、三段攻撃を実装するときに AI にいくら相談しても実装できなかったっていう話してたと思うんですけど、最終的には AI で生成したスクリプトで調整してます。で、なんでこれができるようになったかっていうと、その Unity の機能で何ができて、スクリプトでは何ができてっていう、この境界線っていうのがだんだん分かってくるんですよ。何回もエラー出してるうちに。それで、ここまではこの機能を使って実装したから、こことここはスクリプトで調整してとか、そんな感じで何ができて何ができないかっていう、その境界線みたいなのが分かってくると、うまくね、こう AI を誘導して、システムね、作ることができましたね。AI から必要な答えを引き出せるノウハウみたいな、引き出し方を何個持ってるかみたいなね。そういうのが結構問われてくるのかなと思いました。で、今回ね、使った AI の話していくと、メインはクロードですね。基本的に最初にコードを書かせたりとか、何かこうわかんないことを教えてもらうっていうのは最初にクロードに聞きました。一番クロードが早くて端的で使いやすかったですね。なんですが、クロードには圧倒的な弱点があって、それが記憶力が弱いっていうことなんですよ。クロードは、そのチャットが切り替わっちゃうと、前の話を覚えてなかったんですよ、最初の方は。途中でアップデートされて良くなったんですけど、最初はもうチャットが切り替わると、もう全部忘れちゃってるみたいな、そんな感じだったので、どう対策してたかっていうと、チャットごとに引き継ぎ書を作って、で、その引き継ぎ書に、このチャットでは何をやりました。こういう名前のスクリプトを書きました。オブジェクトはこういう名前で配置してます。で、スクリプトの役割はこれですっていう、めっちゃ細かい引き継ぎ書を作って、その引き継ぎ書を次のチャットに引き渡すことによって、クロードの記憶力の弱さっていうのをカバーしてました。で、あとは、プロジェクトの中にテキストをね、保存できるところがあるので、そこに引き継ぎ書っていうのをどんどん蓄積させていくみたいな感じで対応していきました。そうすると、細かいことは覚えてないんですけど、その引き継ぎ書の文章だけは覚えていられるので、前のチャット全然覚えてないです、みたいなことはなくなりましたね。たださっきも言った通り、途中でアップデートが入って、何もしなくても結構覚えていられる状態になりましたね。途中から。ただ他の AI に比べたらやっぱ記憶力が弱いし、ちょっと曖昧ですね。で、チャット GPT においては、チェック担当で使ってました。はい。クロードに書いてもらったコードをチャット GPT にチェックしてもらって、これもっと効率よくできる方法ないかとか、将来的に安全かとか、そういうチェックをしてもらってたっていう感じですね。で、あとはチャット GPT の方が、コード関係ないとこ、アニメーターの使い方教えてとか、あとはテレインの使い方教えてっていう、コード関係ないところの知識っていうのは、チャット GPT にはちょっと強かったかなっていう印象ですね。どっちでもほとんど変わんなかったですけど。で、ジェミニにおいては、手触り
りとか、その見た目のところをすごい細かくチェックしてて、そこのアドバイスは結構使えるなって思いましたね。クロードとか GPT はシンプルなものを書きがちなんですけど、ジェミニは結構遊び心があるみたいな、そんな感じでしたね。結構ロマン寄りに寄ってるので、こう三者会議の上、ジェミニの案は却下されるっていうのはかなりあります。っていうか超多いです。結構面白い提案とかをしてくれるので、僕が無理やりねじ込むっていうのはありました。これ面白いから、ちょっと却下しないで入れてみてよみたいな。そんな感じです。時期によってもだいぶ変わると思いますね。この200時間の中でも、1ヶ月半くらいの出来事なんですけど、現実世界では。その中でもガンガンアップデートされて変わっていってるので、もしかしたらこの動画がアップされる頃には古い話になってるかもしれないです。とにかく今回の挑戦で強く思ったのは、ゲームの内容が面白いかどうかは別として、AI の進化によって、このゲーム開発の難易度っていうのがちょうどいい感じになってるんじゃないかなと思います。僕はね、この勉強する前に、その DTM の勉強とかもしてたんですけど、もう作曲に関しては、正直僕が1ヶ月かけて作った曲よりも、スノー AI が3秒で生成した曲に、もう到底勝てないなと思って、やめましたね。ゲームは今ちょうどいい感じになってるんじゃないかなと思います。今後やりたい実験としては、まず一つが、マルチプレイ実装できるのかっていうところですね。マルチプレイっていうのがめちゃめちゃ難しいらしく、3AI どれもが反対してるんですよ。ソロで開発するのは基本的に失敗しますねっていう意見が 3AI ともそうなんですけど、ちょっとここ実験でやってみたいなと思いましたね。はい。で、あとは AI モデリングですね。トリポだったり、モデリング AI のソフトあると思うんですけども、これがね、思ってたよりも全然進化してたので、もうマジでちょっと勉強しないとやばいなと思いました。ブレンダーで修正していくっていう作業は、今んとこ必須なんですけども、ゼロから形を作るよりかも、形があるところから修正していく作業の方が、簡単だなと思いましたね。はい。人によると思いますが。で、あとはそのキャラクターとかも作れるのかっていうところですね。はい。その辺とかもちょっと実験してみたいかなと思いました。ということでね、今回 AI をフル活用して、素人がね、ゲーム開発やったらどうなるのかっていう動画でした。はい。ご視聴いただいてありがとうございました。失礼します。